たちの居場所であり続ける曲、よすか。なれば狂ったように考え続けてしまよう。山つは人のくれたのかと思う。風は遠い声と誰ば気づいてまうよ。誰も彼も泣きなってしまって運命なのか。小さい動物がバックして爆弾が思い出戻ってた。あの時のまた好きだったって心してああ手をかき出したりしんどろうな。答え際に手をつきま当てるほどのみとしてたことばがしたあの時ああ言えばよかった。最悪な天罰を望んだ若さゆえにわからなかったでかい残りなく生きるよりないんだ。ありがとう。俺たちが死んだんじゃない嘘くない。よりただそれを愛と風がされ離れ君がだと君がだってそのままどうしたんです。実際なんでのしっこって共同意識の雨